あれもしかしてもう解体し始めてる解体し始めてますか、もしかしてなあ。解体してる。ノコギリあれはこんなわけないですよみたいな、そんな感じ。いや、もっと乱暴なキャラクターぶっ壊される。ボタンで目張りできるかな。やってみると思うんだけど。あ、やっぱサンダー買えばよかったな、この間の。
後やば。ここまで来たか。今日だなマジで。
したらいいと思う？え、どうしたらいいと思う？これも捨てちゃうの？これも捨てちゃうの？あ、もうダメだね。確かに。まず地引き網のようにね、手繰り寄せてますよ。手繰りさあ、上がってきた方が早いんじゃない？これ別にそんな方法とかない。ロッキン。合体してるよね。どうやって入れたの？これもさ、シートじゃん。入れたのこれ。すげえ。ついてる。いいね。臭いかもしれないけど。いいじゃん。ね。よくない？なんでこの良さが分かんないのか分かんない。ちゃんとリクライニングが上がるんだよ。うん。ほら。ほら。これが嫌いな意味が分かんないな。マジで。ああ、まあこの木の落下したらねえな。もう限界だな。なんかさ、木の板なかった。板じゃダメだな。鉄板がいいんだよね。鉄板。そんなことよりも大変なことが。
お、この木って何の木？どれ